それでは、ご来賓の方々が入場されますので、拍手をしてお迎えください。来賓入場です。校舎お別れ会を挙行いたします。私は昭和39年度の卒業で、同窓会長を賜っております倉橋でございます。当時のこの辺の周辺の様子は大先輩の皆様方にお伺いしないとなかなか想像もつかないところでございます。そしてそれから88年、今回東京駅前の再開発計画に伴い建て替えのため本校舎はその役目を終え、その歴史に幕を閉じます。その間学びやまた教育の現場としてはもちろんのことですが、地域町会の皆様とともに餅つき会、夏のプール開放、運動会などの行事、そして何よりも地域の防災拠点として役割も担ってまいりました。 3.11 の震災の時には修学旅行で東京に訪れていた中学生の皆様の避難も受け入れました。東京の玄関、東京駅の真ん前にあるこの校舎に、その立地に皆様大変驚かれていました。改めて校舎を見ますと素晴らしい校舎です。その佇まい、名建築です。結びに校舎お別れ会の開催に際し多大なご後輩を賜りました区長様をはじめ行政の皆様、地域の町会並びに企業事業所の皆様、学校教職員の皆様、 PTA の皆様にありがたく厚く御礼を申し上げます。本日は誠にありがとうございます。中央区立城戸小学校長の吉田智信でございます。昭和4年に京橋昭和小学校の新校舎として当時の最高の技術を結集し洗練されたデザインで建設された我が学び屋は竣工当時多くの人々の注目を浴びました。昭和37年には伝統校である京橋昭和小学校と同じく伝統校の日本橋城戸小学校との統廃合により2つの確かな歴史と伝統をさらに融合した新しい中央区立城戸小学校として力強い歩みを始め現在に至っております。その後55年以上経った今でも城戸小学校は一生懸命頑張る強い心と相手を思いやる優しい心を併せ持つ城戸魂を大切に守っております。
具体的な児童の姿としては、理数教育に力を入れた勉学や、さまざまな体験活動に真面目に打ち込む姿や、縦割り給食や清掃を中心とした活動から生まれる全校児童の仲の良さが、多くの皆様から一定の評価をいただいているところでございます。城東小学校はこの夏季休業中に坂本町公園校舎に移転し、2学期から坂本小学校と同じ建物で学びます。平成34年度にはいよいよ新しい城東小学校が竣工する予定でございます。今後どんな激動の時代を迎えましても、城東小学校は中央区教育委員会、地域、PTA、保護者の皆様方のお力を賜りながら、児童にとってより良い環境づくりに専念していくことを教職員一同で、お誓い申し上げたいと思います。ただいまご紹介いただきました中央区長の矢田義秀先生であります。本日は城東小学校校舎お別れの会がこのように盛大に開催されましたことを心からお喜び申し上げます。現在の校舎は関東大震災の後昭和4年に完成し、以来88年、先の大戦の戦火を乗り越え今日に至っております。城東小学校開校以来1335人の子どもたちがこの歴史ある学び屋を育っております。中央区では教育の中央区を標榜いたしました。教育質の高い教育をどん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 推進することにより、教育立国の模範となるべき学校教育をここから全国に発信してまいりたいと存じております。でこの学校というのは形は壊れちゃうけれども、今までこの城東小学校で頑張ってきたいろいろ楽しいこと、中には悲しいこととか悔しいこと、辛いこともあったかもしれないけど、その中でいい思い出というのはずっと心に残ります。日本橋老夫農部全農商会の会長をやっております清水でございます。今盛んに安心で安全な街だと言うんですけれども、安全は区長をはじめ警察署、消防署がいろいろ守ってくれると思うんですが、安心はそうはいかないと思います。それは皆さんが、心の絆を強めて、お父さんお母さんと一緒の仲の良いような絆を強め、また友達との絆を強め、そして、私たち町会は地域で絆を強めるというようなことを強くしないと安心にはならないと思います。この安心をするためには、やはり皆さんも中央区の小学校を卒業していくわけですから、中央区の中で頑張って、地域の人たち、周りの人たちと共に絆を強めていくようなことをぜひ心がけていただきたいと思います。そういう意味でもこの城東小学校は今日で終わるわけではありませんで、永遠に続くわけですから、これからも城東小学校のという、縁でもって、ここに府県の方も児童の方も皆さん、集まっているわけですから、その絆を大事にしたいというような形でぜひ進めていけば、我々、町会といたしましても、皆さんとの絆を強めるような活動を、しっかりやっていきたいと思っております。江戸消防記念会責任組頭武藤幸彦様の引き上げのご発声とともに手の方を締めていただきたいと思います。おいを重なる錦の袖
よー